はい、原田専門家ドエスということで、昨日、あの、昨日というか、いつも、ナイツのラジオショーをね、月金、金曜日は中川家なんですけども、それを家にいるというか、基本的に家で作業を進めるので、基本的に家にいることが多いんですけども、ラジオショー好きでよく聞いてるんですけども、ビバリーヒルズからね、聞いて、その流れで、ずっとラジオショーを聞いていることが多いんですけども、ゲストに錦鯉が出ておりまして、そこで、漫才協会ってどうやって入るんですかみたいな話になって、いやいや、会長と副会長だからね、ここで会費年に1万円ぐらいですか、それを払えば入れるよみたいな話から、じゃあもう入りますって言って即そこで漫才協会入りが決定したと。ラジオの生放送中にですよ。で、これはリアルタイムで聞いてたんで、これはもうすぐネットニュースになるだろうと思いながら、ラジコのね、拡散ボタン、ツイートボタンで、錦鯉ね、漫才協会入りって危機としてね、つぶやいたんですけども、ネットニュースなってないんですよね。どういうことですか？ネットニュースの皆さんは。ラジオショー聞いてないの？ねえ、錦鯉がですよ。びっくりしちゃった。もっとすごい、なんていうんですかね、トピック、ニュースになるのかと思ったんですけど、全然なんないんですよね。なんだろうね。で、昨日の、明けてからかな明けてからか、夜中に、月曜日は、花輪さんが、上石寺ラジオって自分の YouTube のチャンネルで、1、2時間、またね、どんだけ喋んだよっていうぐらい、ずっと喋ってるんですけど、そこでもちらっと、触れてたり、ツイートで、ね、レーズンパンの写真と、錦鯉が漫才協会入りみたいなのをやってたんですけど、ただ、ラジオ、そのゲストの時間が終わって、じゃあ後で連絡先お願いしますって言ったにもかかわらず、連絡先を聞いてなくて連絡が取れないみたいなことを言ってたんですけども、ツイッターのダイレクトメールかなんかでコンタクトは取ってるとは思うんですけども、全然返信がないと昨日の夜中にね、言っておりましたよ。っていうか、俺もどんだけそのナイツのラジオ聞いてんだよっていうのはありますけどね。で、ラジオショーが今年の4月からですか？今年の間、去年の4月からかな。そう、9月4月9月じゃない？もう忘れちゃったが始まってるんですけど、前まではその時間の枠はなんつったっけ、忘れちゃった。ラグフィア、土屋レオさん、電車好きのタモリクラブに呼んでの、番組だったり、日替わりのね、パーソナリティがやってた、その前、もっと前に行くと、大の字の大谷さんがやってたりとか、したんですけど、その間、ビバリーはずっと聞くでしょ。ビバリーの後に、玉結び、TBS、ね、玉結びを聞いたりも、あとゴールデンラジオね、大竹誠さんのゴールデンラジオ、玉結び、そしてラジオショー。これ忙しいんですよね。どれを聞くか、ゲストによるのか、曜日のパーソナリティによるのか、後でラジコで聞き直すのか、これ本当にね、悩ましいというか、そういった番組、テレビ、ラジオ、それから YouTube もそうですね。これね、僕は東邦学園ってところで非常勤講師を去年の前期、ね、1年2年生前期テレビ概論、番組概論っていうのを教えてるんですけども、
去年2年目でしたね。一昨年も同じような、一昨年は1年2年前期後期分かれてたんで、通年1年間ずっと教えてたんですけど、昨年は前期に集中してやってたんで、後半はなくて、まあね、途中からコロナのあれもあったり、途中からっていうかね、最初からですよ。だから2ヶ月遅れぐらいで学校始まって、で僕も7月末から1ヶ月ぶっ倒れちゃったんで、あれだ最後ぐちゃぐちゃってなっちゃって非常に申し訳なかったんですけど、そこでもよく話してたんですけど、番組のね、ラジオ、テレビ、YouTube なんかでもいいです。他の例えばネットフリックスでも、読書とか音楽を聴くとかでもいいんですけど、それ全て視聴習慣なんですよ。習慣、慣れというかね、ここでこの時間はこのラジオを聴く、この番組を見る、僕なんかで言うと電車の移動中は必ず本を読むとかね、YouTube は寝る前になんか見るとかね、横になりながらスマホでとかタブレットで見る。Netflix はなんか新しいのが入ったかなってぐるっとね、見回るときについでに見つけたものをそのまま見る、お気に入りに入れといて後で見るみたいな、そういった習慣ですよね。だからなんかしてるときにこの曲を流す、ラジオをつけるみたいな、そういった習慣ね、ほぼ習慣ですよ。テレビとかラジオ、YouTube を見るのは習慣です。だからそういった習慣を打破するためにはどうしたらいいのか、ね、番組作り、いかにね、どういったところでそのチャンネルを変えるきっかけになるのかっていうのは、やっぱりその習慣を壊さなくちゃいけない。だから常にね、例えば僕がラジオショーを聞いてても、玉結びを聞き出すようになるにはどうしたらいいかって言ったら、やっぱ玉結びでこんな面白いことがあったとかね、ツイートで見かけるとかで、たまたまじゃあ今日はちょっと玉結び聞こうかなと思ったら、玉結びも面白いな、これ弱ったなね、全く時間かぶってるんでしょうがない、どっちかをラジコでいくとかね、録画で見よう、そうするうちにこう新たな習慣がね身につくというか、で新たな番組を聞き出す。なのでテレビなんかでもそうですよ。本当に長寿番組になればなるほどね、そういった習慣が植え付けられている人が多い、ね、だから特番新番組なんかは、習慣づけをする努力っていうのはね、こらね、いろいろ策を巡らしているとは思いますけども、なかなかね、やっぱりそういった習慣ってね、打ち壊せないというか、なかなか動かない、腰が重いというかね、もう考えなくていいんで楽なんですよね、その習慣に使ってるっていうのは。やっぱり人はどんどんそうやって考える、自分で考える、判断するっていうことを怠けて、考えなくなって、しまうんでしょうねっていうのは思います。そうエンタメ、テレビ、ラジオ、雑誌も週刊誌もそうですよね。毎週月曜日にはジャンプが出るから、僕はスピリッツを毎週買ってるんですけど、それも習慣ですよね。まさしく習慣で、週刊雑誌を買う習慣ね。そういったね、増やさない、もうね、買う雑誌を増やさないもありますけども、習慣をいかに植え付けるかっていうのはね、これが本当に何よりもね、番組の中身は面白くて当然なんですよね。地上波でやってる、放送されている番組なんかは面白くて当然なんですよ。YouTube は面白くないのもありますよ、そらね。それがそのまま視聴数に反映されてるんじゃないですかね、僕のとこみたいにって思うので、やっぱりそういった習慣づけをさせるために
何をすべきかっていうのはもっともっとやっぱり考えなくちゃいけませんね。で、もう何も考えずにこれつけておいたらいいと思わせるような何か、それが例えば、綺麗なお姉さんが出ているからとかね、好きな女優さんが出ているからとか、好きなアイドルが、ジャニーズが出ているからとか、それも一つのね、習慣づけの、なんていうんですかね、きっかけにはなるので、そういったものをいかにね、取り込んで、取り組み、作っていくのかっていうのが非常に大事だなとは思いますね。はい。ということで、僕のこのね、今やってるのも、まあまあね、あんまりそういった策を巡らしていないようで、実はね、なぜスプラトゥーンがずっと流れているのかね。よく見たらこれだんだんレベルランク上がってるし、武器変わってるし、ね。今日から武器変わるかな。いや、まだ変わってないか。アルバイトをしてるかもしれないですけど、そういったね、裏テーマでそういうのは走らせておるんですよね。そういったところも見ていただければ、話の内容がしょうもなくてもね、あれやっぱり、前見たのやつよりスプラトゥーンちゃんと動けてんじゃん、エイム取れてんじゃんみたいになってくれるといいかなと思いながらやっておりますが、明日も何かね、そういった少し役に立つような、立たないような、ちょっと考えちゃうようなお話ができると。普遍的なやつね、あんまり時事でね、ってなると、旬を逃しちゃうとね、っていうのはあるので、そういった普遍的なものを、残したいっていうのは非常にあるので、そういった普遍的な、いつ聞いても、そういえば、ね、そうだった、そうだ、ね、なるようなお話が積もればいいかなと思っております。ちょっと2分ぐらい、2分半ぐらい過ぎてしまいましたが、スプラトゥーンがね、1試合3分でしょ。だから4試合分ぐらいこれ流れるわけですよ。ね。間つまんで、もう、ね。だから、もう、こぼれちゃうとあと3分ね、途中で試合が終わっちゃうみたいになっちゃう。また明日も見てください。あとチャンネル登録と、高評価もお願いします。あんまりね、登録者数増えて CM がバンバン入っちゃって嫌だなって、それで離れちゃうっていうのもありますからね。ギリギリね、広告つかないぐらいのレベルで運営してるんですよ。という強がりとともにね、ぜひチャンネル登録してください。ありがとうございました。明日もよろしく。